暴風雨に弱い中国の未来型計画都市。大量の交通を裁くため、道路などもかなり広く直線にできている。そしてその周りには高層ビルが立ち並ぶ。人にとって移動は便利だが、風にとっても同じことが言える。それほど大きな台風とも思えないのに、中国から来る映像は日本とは比較にならないぐらいものすごい。東京あたりでもビル風はかなり感じる。これがエスカレートしたのが中国。街もあまり整然と作らない方が風は強くならず有利なようだ。これは計画都市の大きな弱点になる。